皆さんこんにちは、ゆうすけです。今日はというとですね、僕 YouTube を自動再生にしたまま、ラジオ代わりに流しっぱなしにしたり しながらペットの世話をしたり家事をしたりするんですけど、突然にスピーカーからこう熱のこもった見事な反緊縮財政出動演説が聞こえてきてですね、演説を聞いてる国民の熱狂もすごくて、ああなんていいこと言う人がいるんだろうみたいな、山本太郎さん以外にここまで論理的に経済の本質を簡潔に分かりやすくよどみなく語れる人が現れたんだなーってついになんて心の中で拍手しながらふと我に返ったんですよね。この声誰かに似てんなと思ってでスマホの画面を何気なく見たらですね、なんと現副総理でなおかつ財務大臣の麻生太郎、その人だったんですよ。財政問題の玄人の方々たちにはもう周知の事実のようなんですけど、僕はねそのことを知りませんでしたから、ここ最近の出来事の中で一番びっくりしたと言いますか、その動画っていうものが旧民主党が与党だった2012年12月15日の選挙の投開票前日の選挙演説なんですけど、検索してたらその頃の麻生さんの経済政策動画がいろいろ出てきてですね、わあこんなこと言ってたんだと思って、動画が長くなってしまうのでほんの一部を切り取っただけなんですけど、まずはこの2つを見てみてください。しかし考えてみてください。奥さん方も例えばスーパーで大根1本100円が95円に下がったら、あら安くなったわね、次の週にやったら91円になったな、あらまた下がったわ、悪くないでしょうが、使い前が増えるんだからと、そう思ってたろ、間違いなくみんなそう思ってたよ、物価が下がっていくんだから。しかしそれがずっと続いたら、農家の大根を作ってる人の売り上げは減り、スーパーの売り上げも減り、回り回って皆さん方の旦那の給料も下がり、そして会社の売り上げも減って倒産、それがデフレ不況というものの根本です。やらなければならないことが3つある。1つ、日本銀行による金融の緩和です。しかし金融を緩和しただけでは日本銀行のお金が台東信用銀行に行って千代田信用銀行に行くだけで、金はそこから先に散ることはありません。なぜならお金を借りに来る人は銀行が貸したくない人は借りに来るんだから、貸したい人は借りに来ない、したがって銀行からお金が散らない、したがってそのお金を散らすためにはどうすればいいかといえば財政の出動がいいのです。財政再建ではありませんよ、財政の出動です。その政府の借金が多いからとんでもねえなんて言ってる人がいっぱいいるけど、何が問題なんですか。借金の動きはそんな大変ですか。皆さんなんか間違えてんじゃありませんか。皆さん方の家計を、皆さん方の企業会計と国の国家会計は全く違うもんですよ。何が違うか。一番違うところは、国はいよいよになって金がなくなったらどうすればいいか。簡単ですよ。失礼ですよ。簡単だろ。皆さんがやったらパクられる、偽装でパクられる。しかし国は言うんだったらすればいい。しかも今の日本の借金1000兆円は1円もユーロとかドルはないからね、全て円建て。日本人が 94% かって 6% は外国人、その 6% の外国人も全て円建て。したがっていよいよになったら円で吸って返しない。もちろんその時になれば円が大量に発行されますから、いよいよになったらそ
それはデフレからインフレに変わります。それは間違いないだろう。しかし今はデフレなんだから、インフレってことは経験なくなってくるということも前兆ですから、それはみんながお金を使ってくれないところが今問題なんだろう。したがってお金を使ってくれるようになり、そのためには言えば何と言ってもここは財政出動です。いやー、これはすごいですよね。これ今山本太郎さんの声でこの演説を再現したら、麻生さんが言った言葉って誰も気づかないんじゃないですかね。そう、この演説の後に自民党は政権を奪還して、で憲政史上最長の在任日数を誇るあの安倍首相がね、鎮座増します政権を維持して現在にまで至るわけですね。で次の動画でもあの MMT をね普及させた広く中心人物でもある三橋貴明さんと足並みを揃えながら完璧な形成催眠論を展開してるんですよ。
はい、あのね、この2人がこう足並みを揃えるって今じゃ考えられない絵ですよね。あとは最後に財政出動推進派の西田昌司議員と麻生さんの2019年4月4日の国会でのやり取りも一部ご覧ください。もともと借金はですね、預金を集めてそれを借金すると思ってましたが、そうじゃなくて預金は誰かが借金することによって出てくるんだと、こういうまさに天動説から地動説なんですよ、これは。でこれが理解できないと今の日本のこの何で陥ってるかというこの一番の謎がわからないわけです。つまり天動説をですね、財務省は訴えてきたわけです。つまり放っておいたらですね、このままどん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 債務残高膨らんできたらいずれ破綻すると、いずれ金利が上がってしまうと、いずれ通貨がものすごく追ってしまうと、こう言ってきましたね。しかし20年間これ言ってるんですよ。20年間言ってね、落ちない、まさにこれ狼少年話ですよ、ね、でなんでこういうことになったのかと、それは自分たちがあの使ってきた経済の学説が間違ってるんですよ。つまり、ね、現実を見てないわけです。先ほど言ったように通貨が物だったら商品だったらね、それはそういうことになるわけです。これはそうじゃなくて、通貨は信用創造によってできてるわけですよ。だから問題は需要さえ作ればですよ、信用創造いくらでもできるわけで、そうするとお金はですね回り出すということなんです。でここのところに戻らないと、地動説から天動説から地動説にね大転換する、これが実は一番大事なことなんですね。貨幣の本質は物ではなくてですね、信用創造によってできていると、これが MMT の一番の肝の話なんですが、お二人その見解をちょっとお聞かせいただきたいと思います。麻生財務大臣、MMT っていういかがわしい名前はいかがなものかというご意見だったんで、近代もしくは現代貨幣理論、多分直訳すればそういう単語だと思いますが、モナモネタリーセオリーっていう話が出てこられましたんで、これは最近ではアレクサンダー・コーテスですかね、小辺りがよく話をしている話で、これはそれでそれを叫んで下院議員に当選したりしておりますんで、ちょっと名前としてはこの MMT って名前出てきたのが最近かな、そんな記憶だと思いますが、まあ言ってることは自国通貨を持っていて自国で貨幣を通貨を発行しとるんだから、今の西村先生の話で、ね、通貨ってのは限度なく発行ができるんだから、まあ早い話がデフォルトなんか落ちることはありませんよと。ですから従って債務のなんとか政府債務の最高段とかいくら増えても関係ないと、まあ、簡単にはそういう話を言っとられるんだと思いますが、これ一つの理論として、例えば自国で国債を発行してても自国通貨だけで発行している国、例えばドルとかユーロとかいうのに頼ると自国通貨だけで発行している国、アメリカと日本とどこですかね、デンマーク、他になんかあと世界で4つぐらいしかないと記憶しますけれども、そういった意味ではその実験に最も適しているのは日本じゃねえかという話もよく知っている人おられますけれども、こういった考え方あるということを我々は知らないわけではありませんが、他方そういったものに対して例えばグリーンスパンとか何でしょうね、コリン・サマーズとかいろいろおられますけど、そういった方々とはこの意見とは全く違う意見でなんだと思いますが、今そういった意見があるというのは私ども知らないわけではありませんけれども、こういった話はこれほたっときは常識的なインフレが起きるということになるんだと思いますが、極めて否定的な見解がその人たちから示されているんですが、今はデフレなんだから、インフレってことは経験になってるということの前兆ですから、それはみんながお金を使ってくれないところが今問題なんだろう。したがってお金を使ってくれるようになり、そのためには言えば何と言ってもここは財政出動です。私どもは少なくともこの世界200カ国近くの国相手にグローバルな市場で金融とかマーケットとか今の運営しておりますので、これは市場からも受け入れられてもらえるようなものでやらないと極端な議論が落ちるということになりますと、これは財政規律を緩めるということで、これは極めて危険なことになり得る。でそういった実験に最も適しているからといって
この日本という国をその実験場にするというような考え方を今私ども持っているわけではありません。で、こちらの動画が2014年の国会での麻生さんです。いや、先ほどハイパーインフレの話をしておられましたけれども、あのハイパーインフレっていうのは、私やそのハイパーインフレっていうのを実際に藤巻先生どれくらい経験されたかしまで、私そのハイパーインフレの時にブラジルのデルフィンネットの時に時代でしたんで、その時ブラジルに住んでましたんで、ハイパーインフレがどんなものか知ってますよ。間違いなく午前中と午後の値段とは違いますから、そういう時代にあそこで仕事してましたんで、ハイパーインフレの恐ろしさっていうのは知らないわけじゃありませんけれども、今の日本がどう考えてもハイパーインフレがなるはずがないと私は基本的にそう思っておりますけれども、ね、あの山本太郎さんと一緒でハイパーインフレなんてありえないっていうことをね、あのおっしゃってましたけど、あの政治家にしろ財務省にしろ経済学者にしろ、信用創造の本質を分かっていて国民赤字化政策をやってるのか、分かってないで国家が財政破綻をすることを心配して国民赤字化政策をやってるのか、この手の話になるとよくね論争になったりするんですけど、あの財務省のホームページに書かれてることもそうですけど、これらの動画で答えはもう出てると言っても過言じゃないですよね。これこそがまさに太郎さんがよく言う、あの太郎さんって麻生太郎じゃない方の太郎さんですよ、あの山本太郎さんが言う政治家のお箱、殿下の宝刀、あの手のひら返しなんですよね。逆にすごいですよね。僕だったら表を二度と歩けないレベルの嘘ですよ、本当に。あ、でもそうか、頑強なセキュリティで守られた一般庶民と出くわすような生活をされてないから関係ないってことなんでしょうかね。あのいざとなったら海外に、ね、逃亡できるその資金だってあるだろうし、アメリカや財務省やグローバリストに脅されてるのか、スキャンダルを握られてるのか、それとも三橋貴明さんが言うように政治権力の維持のためだけに機能している政党なのか、いずれにしても政権交代なくして財政出動が行われることは、日本がね亡国の日を迎えようと解体されることになろうともなされるっていうことはなさそうですね。でも実は麻生さんはもう本当のことが言いたくて言いたくて仕方がないんじゃないかなって思ったりもするんですよね山本太郎や三橋貴明なんかより俺の方がもっとうまく MMT を語れるぞみたいな、みたいなその衝動を抑えるのに必死だったりってことはないですかね2012年のあの政権奪還の時のね、水を得た魚のような生き生きとした声や表情に比べて、もう去年のさっきのね動画、国会での動画はもう声がよどんでるし、こう波打ち際にね打ち上げられた魚みたいに苦しそうっていうか、麻生さん、あの権力のしがらみに疲れてしまったならいつでもダブル太郎のタッグをお待ちしております。